はい、どうもこんにちは、ケンユーです。本日はですね、このアボカドの選び方を紹介していきたいと思います。で、僕自身がですね、沖縄県糸満市で実際にアボカドを栽培しているということから、この栽培者の観点からですね、こういうポイントに気をつけて選んだら、外れを引きにくいよということについてね、ご紹介していきたいなと思います。で、ポイントがいくつかあるので、このポイントを押さえておけば、そこそこ大丈夫だと、考えております。ということで、早速やっていきましょう。まず1つ目ですね、皮の色です。アボカドはですね、このスーパーで売られているハスの品種は大体ですね、もう 100% と言っていいほどハスと言われる品種です。で、このハスと言われる品種はですね、追熟して果皮が黒くなるっていう特性があります。で、スーパーで売ってる状態の時はこの深い緑色のものを選んでください。このぐらいですね。で、このぐらいよりももうちょっと、明るい緑でもいいんですけれども、大体このぐらいが目安です。で、ここから追熟といって室温で、数日3日くらいかな置いておくと徐々に果皮が、黒くなってきます。で、このくらいになるんですけれども、でスーパーでね、この黒い状態で買ってしまうと売れすぎているとかね、そういったことが懸念されるので、大体このくらいの状態の色で買って、室内で保存、ということになります。で、ポイント2つ目、硬さが残るですね。硬さが残る。で、アボカドというのはこの追熟の過程で色もそうなんですけれども、柔らかく軟化していく、性質があります。で、今まだこれは少し硬いんですけれども、大体ですね、食べ頃になると、ちょっぴり柔らかくなります。で、押しても、少しですね、こうへこみが、あるくらい、握ると、そこまで柔らかくはないんだけれども、かなりね弾力が、なんていうのかな、軟式の焼きボールぐらいの弾力があります。このぐらいになったら食べ頃です。で、もう一つですね、ヘタがあるものを選んでください。このヘタですね。で、ヘタがあるものを選ぶポイントなんですけれども、この果実とヘタの間に隙間がないもの、空隙がないものですね。あと、そしてカビが生えていないもの、この2つがポイントです。カビがないものと、隙間がないもの。はい。で、隙間があるとやっぱり、この果肉の、ヘタの部分からですね、かなり、黒くなっていって、腐敗が起きているので、果肉崩壊障害が起こっているので、気をつけましょう。で、あと、しぼみがないものですね。ポイント4つ目、しぼみがないもので、これしぼみがあるものを、ちょっと買ってきたんですけれども、収穫が早いとですね、アボカドは収穫が早いと追熟の過程で、徐々にこうギュッとしぼんできます。はい。で、スーパーで店頭で並んでいる時もこのしぼみっていうのが若干観測、することができます。どんな感じかな。こんな感じかな。こう追熟していく過程でちょっとずつね、重さがね、軽くなっていくんですけれども、その時にしぼんでくるんですよね。で、これきちんと木の上で、美味しい油分が塗り切れてないとかね、そういったポイントがあるので、そこは守ってください。しぼみがないもので、さらにここ大事かなと思うんですけれども、常温で保存されているものですね。で、スーパーお店によっては、冷蔵で保存されているところもあります。しかしながらアボカドというのは20度前後ですね、室温で保存されている方がより追熟の過程がですねかなり良好に進みますので、常温で保存されているものを選んでください。冷蔵で保存されているスーパーはおそらくねちょっと、包丁を入れるとかなり黒い繊維、胃管束系のところがすごく黒くなっている可能性があるので気をつけてください。そして、17度以下ではですねこの黒くなりきれずに、果肉だけ柔らかくなるっていうことが起きます。食べられるんですけれどもやっぱり、きちんと黒くなって食べた方が、美味しいです。油がきちんと出てきて美味しいです。で、目安なんですけれども、買ってきた後の、目安なんですけれども、一応30度以上の、状態で置いておくとこれは高温障害が起きます。こちらですね、高温障害といって、果肉の柔らかさが非常にですね柔らかくなってちょっと生っぽくなります。これですね。で、追熟だと20度が適温です。20度付近が適温、25度からだいたい18度あたりが適温です。で、13度にしてしまうと、ゆっくり追熟が進みます。で、ゆっくり追熟が進んで、きちんとね柔らかくはなるんですけれども、やっぱり20度付近の追熟の方が美味しいです。で、あと冷蔵庫に入れてはいけない理由がこれですね。5度以下に冷やすと、低温障害が起こるんですよね。低温障害、これも果肉崩壊が起きます。はい。で、大体アボカドというのは輸入がされていて 90% 以上がメキシコから来るんですけれども、その時にコールドチェーンって言ってですねコンテナの中で、冷やされてくる瓶もあるんですよね。で、その時に冷却、装置というか冷気に近い部分に置かれたアボカドはですねやっぱ低温障害が起きているんですよね。
なので、気をつけてください、スーパーで。このような低温障害が起きやすいアボカドに関してはやっぱ店頭で並ぶときにやっぱ冷蔵でね、陳列されているものが多いので、常温で保存されているものを選んでください。結論から言うと、いいスーパーを、いかに見つけるかですね。いいスーパー、仕入れ先いいスーパーであるとほとんど大丈夫です。で、悪いスーパーだとほとんどダメなんですよ。で、スーパーにもよるっていうことをこれは意識した方がいいかもしれないです。で、最後にちょっとね、これはあまり皆さん知られていない事実かもしれないんですけれども、アボカドってゴツゴツしてるじゃないですか。で、あれは栽培条件とか栽培の気候とか、気温によって変わるんですよ。で、より冷涼で涼しくて高地で育てたアボカドはより丸くてゴツゴツしいものが少ないんです。で、よりあったかいところで育てたものはちょっとね、洋梨型に近い形状になってさらにゴツゴツしい特徴が見られるっていうのがあります。で、このアボカドですね、実は250円くらいして、プロミッチゴールドなんてブランド名がついてるんですけれども、これね非常に球体に近いですよね。球体に近いで、これも球体に近いですよね。で、これは100円のハスなんですけれども、球体に近くてさらにゴツゴツしいのがあまりないですよね。で、あったかいところで育てるとより、洋梨型に近い形になって、さらにゴツゴツしいものが、目立つようになります。で、どっちが美味しいかというと、僕が、食べた経験上はやっぱこっちです。より冷涼なところで、育てたものが美味しいです。で、ここにちょっとね、このプロミッチゴールドに書かれているんですけれども、高地栽培、これですね、見えますかね、味にこだわり高地栽培と書かれているんですけれども、このやっぱ標高が高いところで育てた方がやっぱり涼しいので、昼と夜の寒暖差というか温度差があるので、やっぱりね、甘く美味しいアボカドができます。はい、ということで、実際にねこのアボカドを切っていきたいと思います。はい、それではですね、アボカド、一つ切っていきたいと思います。こちらですね、使っていきたいなと思います。で、これかなりいいアボカド状態だと思います。で、球体チックで非常に丸くて、そしてヘタがあって、で色合いもすごくいい。で、押したらですね、そこそこ柔らかいような形になっております。ヘタもいい感じですね。はい、こんな感じです。で、これも球体チックでゴツゴツが少ないので、かなり油分が乗ってて美味しいんじゃないかなと思います。ということで早速切っていきたいと思うんですけれども、ちょっと早いかなという感じもあるんですけれども、いってみましょう。ヘタを取ると、こんな感じですね。はい、美味しそうですね。はい、そしたら、内側に丸い種がドンと大きく入っているので、その周りをですね、ハサミっていうか包丁を入れていきたいと思います。はい、こんな感じで一周させて、それで折っていきますね。はい、こんな感じですね。すごいいい感じですね。はい、いい状態です。で、ですね、このようにアボカドというのは周りが、緑色で内側が白い、黄色い果肉がありますね。非常にいい状態だと思います。で、種も球体ですごくサイズが大きくなく、いい感じかなと思います。はい、で、このぐらいまで来るとですね、アボカドの果皮実はですね手で剥けるんですよ。で、手で剥けるくらいまで、追熟させると、いいです。これがポイントですね。ちょっと剥いてみましょうか。手で簡単に、こういう風にふわっと剥けます。こんな感じですね。はい、かなりいい感じです。ちょっと皮の部分が残ってしまった、ちょっと打撲があるんですけれども、かなりいい感じです。はい、で、アボカドの種ですね、こうやって包丁のお尻の方をですね刺してくるって回してもいいんですけれども、僕はですねそうやって剥かずに、種がついてるところをもう一回縦から切ったりします。こんな感じで縦から切って、これごと剥がしたりします。こんな感じですね。そしたら綺麗に危なくなく種が離脱、この果肉から離脱させることができます。はいちょっと待ってね、力がいる。はい、こんな感じでちょっと力がいりましたけど、ごめんなさい。こんな感じでですね、そしたら綺麗に剥けるのでいい感じかなと思います。はい、これが、一応アボカドの、
美味しいアボカドの選び方でした。で、これ100円で買ったアボカドなんですけれども、100円でも十分美味しいところがあります。スーパーでも十分美味しいです。値段によらず、やっぱきちんとこういった特徴が守られているかっていうところを意識して選んでみてください。そうするとね、美味しいアボカドの当たりを引けると思います。はい、ということで、今回は美味しいアボカドの選び方、紹介させていただきました。で、僕自身もアボカドの栽培とかですね、他のチャンネルで、いくつか動画を出しているので、ぜひご覧いただけると嬉しいです。あと、いいねボタンですね。このチャンネルためになったよとか面白かったよと思ったら、ぜひいいねボタンを押していただけると嬉しいです。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。